よし、ビクロイするぞ。ヤネちゃん、スイッチ没収だからあんたは野球の自主練しとくのよ。バーカ、ここにもスイッチあるんだよ。これでフォートナイトたくさんできるぞ。あんた何やってんの。よこしなさい、いい加減スイッチやめなさい。クソ。あとここと。いい加減にしなさい。出た、特番じゃない、行かなきゃ。やっと邪魔が消えたよ。よし、できた。これでフォートナイトできるぞ。今回はビクロイだぞ。あんた何フォートナイトやってんの。うわー、腰入れろ。腰だ腰。お母さん、もう野球やめたい。何言ってんの。私に勝ったらやめていいわよ。勝負だ。あー、ダメだ。こうなったらパーで押し切るしかない。うわあ、これで最後ね。こうなったらあれを使うしかないな。これでとどめだ。ブラックディメーションキャップ。うわあ、ボールはどこ。ちょっとどこにボール行ったのよ、あんた。ママが消えたことで俺は自由になり、大好きなフォートナイトで世界大会の決勝にまで来た。え、くそーくそー、2位かー。え、はーい、準優勝の商品をお届けに参りました。ありがとうございます。え、何ですかこれ。私に負けたわね。さあ、野球するわよ。はぁ、屋根ちゃん、さあ、リフティング1万回よ。やだよ、フォートナイトしたい。ダメです、終わるまでゲーム禁止よ。舐めやがって。1,2,3,4,5 9999、1万。いつだいだは？君、今から僕のチームに来ないか。いや、今から家に帰るところで。いいから来なさい。ほら、こっちこっち。うれうれうれ、おい、よくてもいいね。あ？ほら、こっちこっち。監督、なんすかそのガキ。カールはいつだいだ、今日からこのチームに出るぞ。いやっすよ、こんなクソガキ使えないでしょ。うっさいな、全員でかかってきても僕にかなわないと思いますよ。あ、クソガキてめえ舐めやがって。勝負だこれ。おい、ほら取ってみろ、行くぞ。ほら来いよ、来いよ。おい、ほら、おい、取ってみろ。ほら、ほら、来い来い来い、取ってやるよ。おい、全員移動だ。うわこんなの楽勝だよ。くそおい、待て。うわっ、うわっ、うわっ、うわっ。これは反則だろ。別に審判が見てなかったら反則もクソもねえからな。お前はおとなしくしておけ。汚ねえて使いやがって。これで俺らの勝利だ。うわあ、ワップ。うわ、
残念だったな。おいお前ら、あいつ捕まえろ。帰るから、うん、ヤネちゃん、ダメよ。なんでだよ、いい加減家に帰してよ。わかったわ、なら私に PK で勝ってからにしなさい。わかったよ。キッカーエルスケ、キーパーキーコ、これで決めてやる。来なさい、ファイヤーキック。嘘だろ。キッカーキーコ、キーパーエルスケ、本気シュート、ファイヤーボール。もう無理だ。対戦相手は宝泉小学校、去年都大会で1位を取った強豪ね。なんでお母さん来てるんだよ。絶対勝つぞ。あー、宝泉小学校だ。明らかに強そうだな。試合開始お願いします。うますぎる。へへ、楽勝ですね。ヤネスケ、しっかり走れ。うわー、うわー、うわー、マンカーショー、アウトオブバンス、ホーセンボール、勝て雑魚だなこいつら。ちゃんとしなさいよ。圧倒的に差をつけろよ。クリスケ、一年応援か。はい、まずは基本のパッパパッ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 。すごいわ。なんだこれ。B 第2クォーター終了。強豪だな、勝てっこないよ。お前ら処刑だ。すいません、こちら選手以外立ち入り禁止ですので。ちょやめなさい。ちょっと待って、やめなさいよ。皆さん、諦めたらそこで試合終了ですよ。諦めちゃダメだ。ひらめいた、いい方法がある。 B 試合開始。やっぱりだ、あいつらジョバスが見てるとカッコつけてやる気が出るチームなんだ。マルエル、お前おじいちゃんになれ。え、
腰が痛うて痛うてしゃあないんじゃ。おめえら何やってんだよ。点差あるし、ジョバスいないとやる気出ないな。こうなったら秘密兵器を出すしかないな。とうとう俺の出番ですか。行け。はい。あれ脱げないな。何やってんのバラバラ。お前に試合のチャンスはやらん。ズボン脱げなくさせてやるよ。これレアなズボンあげる。え、いいの？こうなったらみんな頑張って。ジョバスよ、私ジョバスよ。あ、ジョバスだ、頑張ろっと。アホどもがバカが映るからどいてやろ。おめえらなんていられんの。おい、そんな言うのはひどいじゃないか。点を取ってくれるザコ、お前らも。タイムアウト。よくやったぞ。これで勝てるね。そうじゃんの。どうなってんだお前ら。ケンゴ、お前はミスが多い。はい。ゴータ、お前はフォーメーションを崩すな。はい。ヤジ、お前は黄色すぎ。え、お前らしっかりやれや。はい。ザコはほっといて俺一人で巻き返す。ピー、試合再開。カズ、パス。パスパスパス。クソ。ユート。来た。B、第3クォーター終了。お前ら邪魔なんだよ。いて、カズ、チームプレーを忘れるな。え、バスケは一人でできない、チームでするものだ。お前はうまい、だが仲間を頼れ。そうだよ、一緒に頑張ろうぜ。すまなかった、みんな。 B、最終クォーター試合開始。俺らは誰だよ。なんか上手くなってねえか。やばいぞ、このままじゃ負け。あんた何をしたの。打ち合いの中でボディを効かせ続けたんで。そして最後の一発はスリッピングアウェイの法則でかわしながら強烈なカウンターをお見舞いしたんだ。ちょっと作戦と違うじゃん。そんなリスクのある戦い方しなくても。うるさいな。お母さんとは違って俺には頭脳があるんだよ。俺は一人でできるから口出しすんだから。今の俺は強いんだよ。次の相手、一体誰なんだ。本日のエレスケの対戦相手はこいつ。おそー、あなたに本当の強さってものを教えてあげるわ。逆に俺が教えてやるよ。レディーファイト。パワーじゃ勝てない。こうなったらスピードで勝負だ。おやーの、はい。
最後に屋根ちゃん、あなたのパンチを私に見せてみなさい。いいぜ、やってやるよ。おい、最後ぐらいちゃんと戦えよ。屋根ちゃん、本当の強さってのは何事にも動じない強い心を持つことなのよ。母さん、おい、しっかり育ちなさいよ。まったく。母さん、母さん。母さんが死んでから1ヶ月が経った。またお前か。うまいもよこせ。くれてやるよ。じゃあな。おう。母さん、俺嫌なことをされても動じない強い心を手に入れたよ。母さんのこと最初はクソだと思ってたけど。誰がクソですって。ハッピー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 、みんなで make a good ride。 洗濯物みたいな why not hot day。 マッニーマッニー息子で人儲け。お小遣いはなしの rock not hot day。